8月27日水曜日の船橋競馬の本命予想。おすすめレースは船橋8レース。推奨馬は4番レディジャン。実績上位のレディジャンは1200メートル代わりで新未発揮。3戦目でさらに慣れが見込めるなら久々の勝機。出来も上々なら本命視。相手を4頭に抑えて馬連で勝負。もっと大きく稼げる予想が欲しい人はチャンネル概要欄のリンク先サイトに登録して予想を見てね。